こんにちは、柴田です。今日はですね、面白いものをご紹介させていただきます。面白いものとはですね、こちらです。なんだかわかりますか？このくるくるがついてて、ちょっと斜めになってるんですよね。ここが坂になっている感じですね。わかりますか？そして付属品はこちら、六角。これにどんな機能があるかと言いますと、実はですね、一発でドロップ D にできるという優れものになります。ネーミングはピッチキーですね。これ今回ですね、サウンドハウスさんで購入させていただきました。3000ちょいぐらいだったかなと思います。で、まあ輸入物なんですけれども、中にですね、ちゃんと日本語の説明書が入っております。ご覧いただいてわかりますでしょうか？このネックのところにですね、これをパチッとつけて、くるっと回すことによって一発でドロップ D の出来上がりという風なですね、優れものになりますよ皆さん。ヒデさんの楽曲をコピーしてて、まあ、結構困るのがチューニングだと思うんですよね。で、以前ですね、こちらのデジテクのドロップっていうのを紹介させていただいたんですけれども、これはボタン一つで半音ずつ下げていけて、半音、1音、1音半、2音、2音半、3音、3音半という風にボタン一つでキーを下げていくことができます。全てのチューニングを下げるのはこの機械でできるんですけれども、ドロップ D はできないです。そこでこちらのピッチキーですね、これで6弦をドロップにすることができるという風な感じなので、早速取り付けていきたいと思います。ではでは、取り付け方を解説していきたいと思います。これね、こういう風になってるんですよ。ここにちょっと弦を挟む感じなんですけれども、やっていきますね。まずですね、6弦を結構ね、ダルダルにした方がいいです。もうダルダルに、これぐらいダルダルにした方が弦への負担がないので。そして、あ、見えないかな、こういう風な感じですね。で、ご覧いただけますでしょうか、こういう状態です。ちょっと分かりづらいかな、5弦にちょっと引っ掛けつつ、引っ掛けつつというか5弦を挟みつつ、ここでちょっと固定をして、そしてこんな感じですね。で、仕組みとしてはここを回すことによって、中の、わかりますか、このピストン的なやつが弦を引っ張り上げてくれるんですね。ギュッという風になっているので、まず何をしなければいけないかというと、6弦をドロップ D の状態でチューニングをします。なりましたね。これをピッチキーをセッティングして、ドロップ D のチューニングを6弦にすると、そしてここをくるっと回したことによって、ピッと見えますか、くるっと回すことによってピッチが上がります。弦を持ち上げてくれるんですよね。なので、ここをこの六角を使って
上げていきます。これを回した状態で今度は六角でチューニングをしていきます。できました。ただいま六角でのチューニングが終了いたしました。でちょっとご覧いただいたら分かるんですけれども、今弦が引っ張り上げられてますよね。これを時計回りに今回している状態なので弦が引っ張り上げられてます。ということはレギュラーの状態になってます。今でこれをくるっと反時計回りに回すと、ドロップになります。でこれを回すとレギュラーのチューニングになるという、くるっと回すとまたドロップに、なんという優れものでしょうか。一発ですよこのくるっと。では試しにちょろっと弾いてみますね。今はドロップ状態にしております。感じで一瞬でドロップ D とレギュラーを変えることができるという優れものの機材になります。ご覧いただいた通り接続も非常に簡単なのでおすすめです。気になった方はサウンドハウスピッチキーで検索してみてください。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。